皆さん、お久しぶりです。ユースケ塩田です。ビデオを上げるの久しぶりになって、申し訳ない、応援してくれる皆さんに申し訳ないんですけれども、本日、はじめ、ユースケ塩田 YouTube チャンネル、復活します。前に上げたのが12月、去年の2022年の12月ぐらいでしたね。で、そこからまあ8ヶ月経って、今2023年の8月で、はい、今日はまあ主に皆さんもまあ気になっているであろうオーストラリアで僕が何をしているのか、どんな仕事をしているのかっていうのをお話していきたいと思います。で、今は、オーストラリアのシドニーに住んでいて、アメリカンエクスプレスクレジットカード会社で加盟店のビジネスのサポートをしております。まあ、具体的な業務内容で言えば、まあ、IT と経理とちょっとしたコーポレートファイナンス足して3で割ったみたいな感じの仕事です。まあ、よく Excel とか使います。で、そうですね、この仕事始めたのが2022年の9月なので、もうすぐで1年になります。で、なかなか仕事の話を、まあ、YouTube で、まあ、ずっとしようと思ってたんですけど、まあ、まだ、ね、1年目ですし慣れてもいないので、まあ、ちょっと慣れてきた今頃に話したいと思います。で、まずオーストラリアの現地就職ですね。これがまた大変でして、で、去年大学卒業したのが去年の7月で、まあ、大体オーストラリアって日本みたいに、まあ、新卒の就活っていう形がなくて、もう大学を卒業した瞬間からもう転職するみたいな感じですね。だから、まあ、空いてる求人があって、まあ、それがリンクトインで出たりとか、まあ、どっかウェブサイトに出たりっていうのがあって、そこに、そのポジションにアプライするって感じですね。だから、まあ、空きのポジションがなければ、まあ、そもそも、ね、仕事のチャンスもないみたいな感じで、まあ、すごい大変だったんですよ。で、僕はまあ、アデレードにその時7月を住んでて、で、最初アデレードで就職を考えてたんで、まあ、職種で言えば、まあ、IT、主にまあ IT を見てましたね。 IT の中でも、まあ、ビジネスアナリストとか、まあ、IT サポートとか、まあ、僕はあんまりプログラミングが得意じゃなかったんで、まあ、ビジネスと IT のどっか間で働けないかなと思って、まあ、そういう仕事を探しました。で、そのまあ自分のできないポジションにアプライするっていうのは、まあ、まず全然仕事のチャンスがない。だから、まあ、ちょっと自分ができる範囲、仕事の範囲よりも下の、まあ、職種、まあ、IT サポートで言えば全然その大学の学位がなくても全然サティフィケート4とかディプロマとかもっと短いコース、1年とかで取れるコースを卒業しても全然取れる仕事、そういう仕事にまずアプライするしかなくて、まあ、アプライしてましたと。で、大体、まあ、リンクトインとかウェブサイト全部合わせて、まあ、インディードとかシークとか全部あるんですけど、合わせて大体80から100社ぐらいオンラインで応募しました。で、まあ、それ以外にも、まあ、何人かその友達が働いてたりとか、まあ、知り合いが働いててっていうので、まあ、リファーラルみたいな感じで、まあ、リファラルって言ってもその、ね、まあ、新卒なんで全然仕事を確約されてない、まあ、リファラルなんですけど、まあ、ウェブサイトの、まあ、ここからアプライしてるみたいな感じで、まあ、送ってもらって、そこからアプライしたっていうのも、まあ、含めると大体100社くらいアプライした中で、まあ、なかなかアデレードで仕事を見つけるのは難しくて、面接に行ったのも3回ぐらいですね。まあ、全部落ちたんですけど、で、まあ、もうアデレードまあ、仕事も少ないんで、まあ、もっと広い範囲で見てみようと思って、まあ、シドニー、メルボルンで、まあ、日本への帰国も考えてました。その時は、まあ、日本の方がまあ新卒、まあ、ポテンシャル採用してくれるので、まあ、そ日本で一旦経験を積んで、まあ、これからまあ世界にバトル出ていくっていうのも考えてました。で、そうですね、まあ、いつだったか、7月のまあ、大体仕事探し始めて、まあ、2、3週間ぐらい。まあ、その前は全然仕事とか探してなかったんですよ。なんで、
仕事ゲットしたら大体もう1ヶ月、2週間、1ヶ月でスタートしてねって言われるんで、まあ、探したところでまだ僕大学の授業とかあったんで、卒業してからまず探しました。まあ、卒業するちょっと前かな、具体的に言えば。ファイナルのエグザムが終わったぐらいから、まあ、本格的にアプライし始めて、まあ、その前からレジュメとか、履歴書とか、まあ、そういうのは準備してたんですけど、で、そう、長くなったんですけど、でそれでまあ2、3週間た、まあ、探し始めた後に、まあ、たまたま、まあ、シドニー そのアメリカンエクスプレスから、まあお声がかかり、で最初第一次面接は、まあヒューマンリソースの、まあ、電話のインタビューで大体まあ30分ぐらい話して、で、まあ、どういう仕事でとか、次はまあ実際 そのチームで働いている人と面接があるから次に進めても大丈夫かみたいな感じの、まあ、報告いただいて、で、まあ、その1週間ぐらいでしたね、まあ、そのチーム、今の僕の上司に当たるんですけど、そのチームリーダーと、まあ、トレーナーですね、トレーナーっていうのは、まあまあ、そのチームリーダーのポジションと近いような仕事をしている人と、まあ、面接があって、まあまあ、採用ということでいただいたので、まあ、白に引っ越すことにして今の部署に、入ることになりました。で、そうですね、今の仕事なんですけどすごく、まあ、楽しいです。で、一応、まあ、シドニーから日本のマーケットを見てるって感じで、まあ、日本の法人のお客さんですね、加盟店のお客さんなので、例えばグローバルのホテルであったりとか空港とか、まあ大きめの、そうですね、リテールですね、山田電機さんとかイオンさんとかですね、そういった、まあ、法人のお客さんの、まあ、トラブルシューティングであったりとか、あとはクレジットカードの、まあ、決済の端末の機械の、まあ、管理であったりとか、まあ、実際に、まあ、お客さんというかカードメンバーがアメックスのカードメンバーがカード来た時にどこに売り上げが上がるのかとか、実際にちゃんと売り上げが上がっているのかとかっていうのも、まあ、まあ精査したりとか、まあ、トラブル解決したりっていうする仕事をしてます。はいですね、まあ、たくさん質問であるかと思うんですけど、そういった質問は DM いただくなり、このコメントに書いていただくなりお願いします。で、あと、まあ仕事探しの上で、まあ、ビザの話ちょっとだけすると、今は僕は卒業生ビザっていうのを持っていて、でオーストラリアの大学に卒業した人は、まあ、基本2年のビザがもらえることになってます。で、その法律がまあ変わって、今年実は、まあ、IT を卒業してる人であればさらに2年延長になるっていうので、まあ、計今4年のビザを持ってますですね。それぐらいですね、まあ、仕事の話と僕のちょっとしたライフアップデートと、まあ、ビザの話でした。はい、まあ、これからどんどん投稿していくんで、もし興味ある方は、チャンネル登録、いいね、よろしくお願いします。これから頑張るんで。はい、それでは皆さん、良い一日を過ごしてください。